マスクを外すときに耳飾りが引っかかってしまう、落ちてしまう、そんな経験はありませんか？この悩みを解決してくれるアクセサリーがあるんです。青森市に住むアクセサリー作家の小倉信子さんです。手掛けているのはマスクイヤリング。どんなアイテムなのかというと、マスクの紐の部分に金具を引っ掛けるとアクセサリーを紐に吊るした状態になり、このままマスクを着用するとまるで耳にピアスやイヤリングをつけているように見えます。どんな種類のマスクでも使えるんですか？はい、幅広のものであれば半分に折ったり、あとは金具を変えて使うことは可能です。小倉さんはコロナ禍でマスク生活が続く中、ストレスなくおしゃれを楽しめるアイテムを探していました。マスクチャームっていう引っ掛けるだけっていうのをたまたま作って、でも私の中ではこれじゃないんだよなと思ってて、コロナのその 1、2年ずっとどうすればいいんだろうと思いながら、他の人作ってないんだったら、いや私作るしかないよねみたいな感じで。そんな中、 SNS をきっかけに知ったのがマスクイヤリング。マスクアクセサリー協会が2019年に考案し、特許庁の衣装登録を取得していて、紐に引っ掛けるための金具も協会が開発しました。小倉さんは今年3月から通信講座で作り方を学んで、4月に作家として認定されました。青森発の作家さんですよって言われて、やっぱ初かと思いながら。さらに先月、小倉さんは東北で初めて講師の資格を取得。今後は作家を目指す人に対面で作り方を教えることにも力を入れ、今は青森市だけで販売していますが、もっと手に入れやすい環境を作ろうとしています。ただまだあまり馴染みのないこのアクセサリー、街の人はどう思うのか聞いてみると、あーすごい、なんかピアスしてるみたいですね。あーそうですね、あすごい、なんかゴージャスじゃないですか。初めて知りました。金属アレルギーの人とかでもこれだったら、なんかここに引っ掛けるだけなので耳に負担かからないので、もういいと思います。重くないし可愛いですよね。華やかになるからつけやすいし外しやすいし、そこがやっぱり一番ですね、こうちっちゃい子供見ると。さらに簡単につけられることで、小さな子供もおしゃれの仲間入りができると好評です。どう？かわいいね。すごい。つけてくれる時とつけてくれない時があるので、そういう時はなんかこういうのがあればいいですね。なんか自然と、あ、かわいくするって言えばやってくれそうでいいかなと思います。マスク紐に引っ掛ける金具はペンチで簡単に取り外しができ、嬉しいことにマスク生活が終わってもピアスやイヤリングとして使えます。お出かけする時の華やかなアクセサリーというよりは、日常の中のちょっとこうアクセント、さりげないおしゃれを、なんか私はこれで表現十分できるなと思ってます。マスクで表情が見えにくい今、顔周りを明るくしてくれる新たなアイテム、マスクイヤリング。アクセサリーが紐に引っかかる悩みを解決して、心も晴れやかにしてくれそうです。